ドルペッジョ、別名カナヨーロビアンコは、イタリア中部のトスカーナ州及び、ウンブリア州オルビエートで栽培されているワイン用、白葡萄品種である。トスカーナの白葡萄品種である、ベルナッチャディサンジュミニャーノと混同されることが多い。後者もカナヨーロビアンコの別名で知られており、同じ畑で、同一種のように扱われ、フィールドブレンドとなっている、可能性もある。ドルペッジョは、 複数の原産地統制故障認定地域において、使用の認められている品種であり、オルビエート DOC では通常トレッピアーノトスカーノ、グレケットベルデッドマルバジーアトスカーナとブレンドされるほか、バルコレアーレティカルミニアの DOC の場合は、赤ワインおよびロゼワインにも使用され、サンジョベーゼおよびカベルネソービニオンとブレンドされる。また、ドルペッジョワビンサントの生産にも使用が認められている。 品種ではあるが、ストローワイン作りに十分な程度まで星ぶどう化する力に乏しく、イタリアのデザートワインにこの品種名が上がることは非常に稀である。ドルペッチョが混同されることの多いトスカーナの白ぶどう品種の一つ、ベルメンティーのドルペッチョに関しては、トスカーナにおいて別名のカナヨーロビアンコの名で登場したものが最古の記録であり、 早くも1817年にはワイン生産に使用されていたことが記録されている。カナヨーロビアンコはピンク色の花碑を持つカナヨーロローザ種とは異なり、トスカーナのワイン用ブドウ品種でキャンティにブレンドされることのあるカナヨーロの色素、変異体ではない。この品種の正確な起源は不明だが、2011年まで実施された DNA 型鑑定によって、 トスカーナで栽培されている白葡萄品種のうち少なくとも6種に対してカナイオーロビアンコの名称が付けられていたことが判明した。中でも最も有名なのはベルナッチャディ・サンジミニアノ種であり同名の DOCG 認定ワインに広く使用されている。その他にドルペッジョと混同されることのある品種としてはベルメンティーノや実質的に絶滅扱いとなっているトスカーナの品種。 ズッカッチョなどがある。ドルペッチョが栽培されている、ウンブリア州オルビエートの風景、ドルペッチョは、完熟する時期が中期から晩期にあたる品種である。花房の大きさは中程度、細身の塩水型でき方がある。果実はやや小粒の円形で白身がかった緑色を、している。白ぶどう品種にしては、果皮が、比較的に厚く、果実が星ぶどうのような半乾燥状態にはなりにくい。ため、 ビンサントのようなパシートタイプのストローワインに使用されることは複数の DOC において認められているものの非常に稀である。カナイオーロビアンコの別名を持つ品種がいくつかあり、特にトスカーナ州に多いがケイナイロビアンコアーシャルクラ402が唯一の正式なカナイオーロビアンコのクローンであり、ドルペッチョはこのクローンにあたる。ドルペッチョはイタリアの中部以外ではほぼ見かけることがない。 栽培されている地域は、トスカーナ州、ウンブリア州、ラツヨ州から、マルケ州、モリーゼ州にまたがっている。他のブドウ品種、とりわけ、トスカーナ州のベルナッチャディ・サンジミニャーノとの混同がある、ため、正確な植栽数を知ることは困難である。2000年の統計では、栽培総面積が674ヘクタールと報告されているが、 その他の、カナイオールビアンコの植栽が含まれている、可能性が高い。オルビエート DOC のワイン、本物のドルペッジョの植栽の大半は、ウンブリア州に見られ、同州のオルビエート DOC のワインにおいては、ドルペッジョが重要なブレンド用品種となっていることも、ある。以前の DOC の規定では、トレッピアーノトスカーノを主体とシベルデロウ15-25%、 使用するが、残りの20-30%の枠でグレケット、マルバジーアトスカーナ、トルペッジョのうち単体もしくは、複数の品種の使用が認められていた。現在は、プロカニコとグレケットを単体もしくは合わせて60%以上、その他の地元産シロブドウ品種を最大40%まで使用するとのみ規定されているが、トルペッジョの使用は続いている。イタリアワインの専門家、 イアン・ダガータによると、トスカーナ州におけるドルペッジョの栽培面積は、約110ヘクタールに過ぎない。フィレンツェ県、プラート県、アレッツォ県、ピストヤ県の他グロッセート県やピサ市及び、シエナ市周辺にも見られ、いくつかの DOC では、マルバジーアやトレッピアーノとのブレンドが認められている。カルミニアの DOCG 及びその階クラスにあたる。 バルコレアーレティカルミニアーの DOC では赤ワイン及びロゼワインにドルペッチョを使用することが認められておりサンジョベーゼ、カベルネソービニヨン、カナイオーロ、ネロ、カベルネフラン、トレッピアーノトスカーのマルバジーアビアンカルンガとともに最大10%までドルペッチョをブレンドして良いことになっている。長年にわたりドルペッチョは以下のような別名で知られていた。カナイオーロビアンコ。 ボッタイオビアンコカチネロ、または、カッチュウモカナヨーラカニーナ、または、ウーバーデーカーニドルペッチョルペッチョ、または、トルペッチョ。ロビンソン、ジャニュシス・ジュリア・ハーディング、ジョゼベ・ウィーラモ、ワイン・グレイプス、A コンプリートガイド2368ワイン、バーアイティス、インクルーディング・ゼア・オリジンズ・ンフレーバーズ、アレン・レーン。 isbn 九百七十八から一から八四六一四四四六二ありがとうございます。